ちょ、ゴロちゃん。ちょ、俺にちょっと、俺の酒に付き合えよ、今日は。たまにいいじゃねえかよ。なスプラトゥーンみたいな、やってねえでさ。いや、いい機会だからさ、いつもさ、俺はさ、俺のいいことを言うじゃん。俺と、一緒にいて、一番かっこ悪かった時の話聞かせてよ。一番もうこれや、もう本当にかっこ悪かったみたいな。俺もそれで勉強するわ。なんか、自分を良くしようとで、具体的なエピソード教えてくれよ。本当にかっこ悪かったってところ。自分を正当化するための嘘って。例えばどういう嘘？なんか細かいの忘れちゃったけど。教えてよ。多分なんか浮気した時とか。浮気した時俺なんで嘘ついたの？なんかね、嘘ついてた。なんか、へえって思った。いや、例えばどういうのだよ。なんか忘れちゃったけど。うん。なんか自分が悪くなんか100ゼロで自分が悪いってもう多分分かってるから、うん、でも多分視聴者の方々にはそう言われたくないから、うん、なんとか味方してほしい放送ではいいように言うみたいなと、うん、なんか事実をねじ曲げていや俺はできるだけちゃんとみんなに伝えたつもりなんだけど違うと思う。じゃ例えば言っていいよ。もう忘れちゃったんだけど、でもそれだけは覚えてる。なんか、ああ、そういうこと言うんだって思ったことは覚えてる。お前、それ横山みどりじゃねえかよ。それでなんか、放送でいいように言って、みたいな。俺、そんなこと言ってねえだろ、一回も。言ってる、多分なんか、俺は悪くないっていう枠で、多分なんか言ってる。そういう、なんか、見て、なんか、いや、これも違うんだけどなって思った。ちょっとそれ、具体的に、あれしてほしいわ。やっぱそうなんだ。ごめんね。やっぱ人間っていうのは誰しも一番自分が可愛いから。それはてめえがニコ生であれだよ、しょべえからだよ。おめえもそうやってなりてんじゃったらニコ生やってあれだ、人集めりゃいいんだよ。おめえの実力不足だよ、それ。うん、よかった。結局な、そういうことになるんだよ。結局は。実力不足な。なんか最近さ、俺さ、おめえの名前よく出すんだけどさ、それ大丈夫？うん。大丈夫なの？おめえの母さんとか怒ってない？向いてない。よかった。お前しかもさ、あれじゃねえか、自分の、お前あれだろ、うんこちゃんスペースゴロリとかで検索してさ、こいつ自分の笑い出してる時だけ見てんで、結局おめえも憧れてんだよ。素直になれ、おめえもニコ生チャンピオンになりてんだろ、憧れてんだろ、俺に。絶対そうだから、お前も絶対だから、そうやってあれで生主になりてんだよ。だって、自分の笑い出してるところばっかり見せたじゃん。マッドとかでも。そういう、なんか素直じゃないとこだ。嫌だわ、俺。なりたくなるの？な、そうなの？ちゃんと現実に生きてる。でも、調べて、自分の話題してるところばっかり見聞いてたじゃん。また変なこと言ってんだよ。すぐ変なこと言うな、なんか。どういうこと？うん、変なこと。何変なことって。いいよ、今日はもう全部正直な話していいよ。今日タイムシフト消すから本当にもう全部言って暴露していいよ。なんか別に友達と喋ってる時はいいんだけど、うん、なんか放送ってなったら皆さんも見てるのに、うん、なんかそこでなんか可愛くないとか。いや、お前こそいや、俺ゴロちゃんのことを可愛くないって言ったことないよ、一回も。あるよ。別にそこまで可愛くないとか、別に可愛くないいや、それはない！俺だから言ってるよ、なんか、私のお母さんに挨拶しに行ったって時に、うん、なんか、お母さんは、なんか、ゴロちゃんは、顔だけの人間ですかみたいなこと言った時に、うん、なんか、別に俺そんなこと思ってないけど、ね、見てんじゃねえか、おめえもやっぱ。そういうことを、なんか、なんでここで言っちゃうんだろうって思って。心の中で思っときゃいいのに。いや、それは俺の、やっぱ、もう、生主、もう、言いたいんだよ。いいじゃねえか、放送で言っても。
だって俺はでも本当ここだけで言うけど、ここだけのね、話だけど、俺お前のこと可愛いと思ってるよ。おめえは俺のこと本当にどう思ってんの？ビジュアルだ。俺はゴロちゃん、いやもうゴロちゃんっていう、俺ミキのこと可愛いと思ってんだけど、お前は加藤純一のことどう思ってんの？正直に言って。本当に。恥ずかしがんなくていいよ。これダメージ消すから。好みではない。え、それマジで言ってんの？うん。加藤純一好みじゃないの？だって私の好み知ってるよ。ロバみたいなやつだろ？うん。ロバじゃないの。もう俺のこと、かっこいいと思ったことないの？なんか整ってるなと思うけど、かっこいいなって思ったことは多分ない。センスないわ。そうなんだ。ショックだわ。え、俺さ、そんな風に思ってるのに偉そうにして付き合ってたの。めっちゃかっこ悪いじゃん。おめえ俺てんだろみたいなさ感じだったじゃん。いやお前心の中で俺もかっこよくないと思ってたの？かっこよくないっていうか、私の好みじゃない。あ、そうなんだ。それはもう、開いた口が塞がれねえよ、俺も。さすがの俺も。